熊田曜子チャンネルをご覧の皆さん、こんにちは。熊田曜子です、今日はちょっと、あと1時間ちょっと後に生放送があるんですが、時間がすごく空いたのでコメント返しします。マネージャーさんの携帯をお借りしました。これは登録をしたところから1個ずつのコメントにコメント開いて、あ、ちょっとこれ自分の動画だ。このちょっと下着の付け方っていうやつのコメント見てみようかな。これ音を消しながら、よし、コメント74個いただいてます。ありがとうございます。結構やっぱりボディメイク系のはあれですね、いっぱいいただけますね。中島さん、さすがホックが3つの爆乳ブラ、使い終わったやつくださいってそっか、下着によってホックが3つだったり2つだったりするんですよね。脇のりネズミだらけさん、すぐに脱ぐんだから笑いって確かにグラビアでもね、露出多めですからね。ゆうちゃん、小林ゆうじさん、男子禁制でも見るのだ、ずっと見てきて、今回男子禁制だと言われてもね、待ってました、希望の企画。あ、男性もやっぱりこういうの気になるのかな。やっぱ男子禁制って言われると余計見ちゃう心理があるんですかね。また男子禁制企画やります。志村健さんって書いてある。本当、熊田曜子さん変わらず素敵です。高校生の時めっちゃお世話になりました。年重ねても今もファンです。いくつなんだろう、高校生。そう、なんかファンの人、昔小学校の時見てましたってか言って、大学生の子が来てくれたりするので、なんか長くやってると、お互い成長しますよね。あ、サンバルタラシさん、綺麗ですねって、あ、すごい頑張って、あのアルファベットで日本語を書いてくれた、ありがとうございます。 T マーサさん、日本一綺麗な人大好きです、わ嬉しい、ありがとうございます。ユキさん、女の子なら速攻取り組みたい。そう、これやってくれた方が本当に上がりましたっていう人がいて、あのインスタの DM とかでももらってます。毎日コツコツやることによって自分の体にこう変わっていくので、ぜひやってほしいです。男性にも勉強になること、普段知らないことなので、という新沼さん、そうですよね、こんなことやってるって知らないですもんね。あ、入れたけジャパンさん、お友達かも。祝1ヶ月、私はブラジャーを死ぬまでつけることはないでしょうか。なぜか真剣に最後まで見てしまいました。そう、男子禁制だから本当はね、女性のためのなんですけどね。アウトローさん、お前ら男子禁制だぞ、出てけ出てけと言って。そう、男子禁制企画、他なんだろうな、あの水着の付け方もやりたいんですよ。私水着をもう何千着着てきたので、そのコツがね、それぞれにあるんですよね。だから水着の付け方もやりたいです。男子禁制でも動画見させてくださいね、すいません。うん、熊田陽子さんは、ん、熊田さん、本日は超セクシーショット、ボディラインが本当に神、かっこいい。熊田さん、男子でもできる熊田さんボディエクササイズ動画よろしくお願いします。男子ができる、男子ができるってどういうのだろうな。でも子育てエクササイズは結構男の人も一緒にできると思いますけどね。熊田さん、美ボディで美乳ダンス、ありがとうございます。M さん、私も前でホック止めて回してつけてます、後ろだとホックつけられない。そう、なんかね、ここで下着のホックをつけてくるくるって回す人が、昔私ユニットを組んでて先輩でいたんですよ。みんなで着替えることが多かったので衝撃で、確かにこうやって男性だと難しいかも。自分の背中のところで手をこう回してみる、つかない人多いかもしれない。ここでこういろいろやるんですよね。だから女性って器用だし、体も柔らかいので、で
やらないとどんどんできなくなっていくから、今日からでも全然遅くないから、ここでちゃんとホックを締めて、そうすると慣れてくるとスッとできるようになるんですよね。男性もこういう女性の美への努力をもっと知るべきだというコツコツやってるんですよ。男子禁制でも男子禁制ではないから動画見ちゃったっていう、晒しいらないよ、晒しないと撮れないですよ、申し訳ございません、男性なのに動画見てしまいました。最初のマーピース姿めっちゃ可愛いって、そう、あの動画はですね、写真集発売記念イベントの、時の楽屋で撮ったんですよね。あ、いつもインスタでもコメントくださっている方だ、栗崎さん、ここまでやってるんですね、尊敬します。私も胸が大きいんですが、昔からコンプレックスで小さくすっきり見せるブラばかり買っています。どうしたら胸が小さくなるかしか考えていません。それにしても陽子ちゃん素晴らしいスタイルですね。すごい、胸を小さくしたい人もいるんですよね、やっぱ。なんか羨ましい悩みですけど、小さくするには、実はですね、小さくするにもポイントがあって、それは胸ってほとんど脂肪なので揺らすと落ちるんですよ。だから走ってください、そして持久走がいいと思います、どんどん脂肪を落として小さくしましょう。これはまあ熊田理論なんですけれども、そう、持久走がをずっとやってる方で巨乳な人ってあんまりいないんですよね。で、グラビアアイドルの子が痩せようと思って走ってる子もいるんですけど、胸は落としたくないから胸だけ晒し巻いて揺らさないようにしてダイエットしてる人も多くて、だから揺らすと落ちちゃうんです。だから落としたいなら、胸を小さくしたいなら、走って揺らすことをお勧めします。ただ自分ではやったことないので想像の世界ですね。小さくしたい人、すごい羨ましいお悩みです。アンダー58です。真似しても寄せる肉ありません。まず太るべきですか。太もものお肉は寄せられないですよねって。アンダー58、日本の下着の一番低いのが65なんですよ。だから58だとどういうのつけるんだろう。もう縫い物しても7センチも縫ったらだいぶもう形が変わってきちゃいますよね。これは難しいぞ。子供用のつけとくわけにはいかないですね。もうこれはオーダーメイドになってしまうかな。あと真似しても寄せる肉はありませんって、細い、すごい細いのかな。その下着の付け方でやった、こうやって立って肩幅ぐらいに足を開いて横にキュッて90度ぐらいに寄せると、ここにたまると思うんですけどね。この皮のような肉のようなものをたまったのを寄せると、これもたまらないかな。数々モデルさんも見てきたんですけど、みんなたまってるはずですけど、もう一回ちょっとやってみてください、キュッて。熊田ボディいいね、黒も似合ってて可愛い、素晴らしいとか、もう本当に嬉しいです。怒り型萌え、あ、私怒り型かも。確かにしっかりしてるんですよ。ソフトボールやってたのもあると思います。加齢とともに肋骨が広がるようなのですが、アンダーを保つエクササイズを教えてください。ここね、肋骨広がるんだ。確かに年齢とともに外に重心が行ってしまって、足も大脚になったり、なんかなんだろうな、つま先もまっすぐ向いてない時が多くなるんですけどね。ここはどうやって、姿勢かな。あとやっぱり洋服選びもそうだと思うんですけど、お尻とかお腹を隠すような長いカーディガンとか着続けてるとお肉がついてくるんですよね。隠れて見えないと思うと。だから定期的に体にフィットというか、自分のサイズにぴったり合うものを着てみるっていうのは大事だと思います。自分の体にカツを入れるためにも。
アンダー63、細いと首で作るの大変だと思いますが尊敬します。私も伸びてきたらアンダー縫ってみようと思います。 J カップであまり可愛いものがないのでアンダー上げて買って縫うものしかありませんね。縫うのもありかもしれませんねっていう。すごい J カップ、これはすごい。そしてこの子にすごい返信も来ている確かに胸が大きいとワンピースとかも胸下切り替えのやつが胸下で切り替えたいのにここに来たりするんですよね。でもふわーんってマタニティワンピースみたいになったりもするので、まあ胸が大きくても悩むし、なくても悩むしっていう、ないものねだりかもしれないな。ようこちゃんのダイエット本持ってます、ありがとうございます。体のお肉にお肉を胸に持っていけるって書かれているのを読んですごいと思ってたから、こうして動画でそのお話を聞けて嬉しいです。妊娠してから着るものすべての締め付けがダメになってしまったので産後に頑張って試してみますっていう。確かに妊娠をすると体型って変わりますし、体質も変わるんですよね。で敏感肌になってしまったりして、こう痒くなったりしたことが私もあって、だから妊娠中はもちろんですけど産後も無理してやらないでほしいです。産後ダイエットもどうやったら痩せられますかっていう人すごく質問いただくんですけど、妊娠期間が十月十日って言われてる長いこの期間の間、赤ちゃんの成長とともに自分もちょっと食べてついてしまったお肉は同じぐらい、と月10日かけて戻すっていうぐらいの気持ちで、もう焦らず産後何ヶ月でとかしなくて全然いいと思います。ゆっくり、と月10日かけて戻すぐらいの気持ちでいましょう。すごく丁寧で分かりやすかったです。産後に絶対やってみますね。嬉しい。同じ、きっとお子さんの年齢の子のママが見てくれたんですね。はーい。じゃあ今日のコメント返しはこの辺で、はい、行きます。またね。